つは。なんてこと。逃げろ！みんな逃げるんだ！走れ！ひどいことを。そろそろ仕上げといこうか。
桐生一馬さんでんな。元東城会四代目会長の。お宅のお嬢さんを、遥さんをお預かりしとるもんですわ。責任者出てきてくださいよ。こんな封鎖違法でしょうか。あんたら分かってんのか。町がゾンビに襲われてるって事実なんでしょ。許されないぞ。そんなこと。日本は法治国家なんだぞ。おい、あの男。すんだ、やめとけ。はあ、何なんです。あいつが堂島の竜だ。え、カムロ町の伝説の極道桐生一馬。頼ます。ご苦労だった。貴様、こんなデタラメ。今の俺に触るな。何をするか分からねえぜ。つけてんだ。うめえ！かかってこいや。まとめて面倒見てやるぜ。Ah!
長が壊れちゃう。引退、園長先生が？ああ、俺がここを離れられないのは向こうも承知だ。だがせめてお前だけでも送別会に来てほしいってことらしい。おじさん、ひまわりって？うちと同じだ。養護施設ってこと？ああ、俺や遥が育った場所なんだ。へえ。もう随分会ってなかったろ。そうだけど、私行って大丈夫なの？ほんの 2,3 日のことだ。こっちのことは心配ない。でもお前はよくやってくれている。たまには羽を伸ばしてもらった方が俺もこき使いやすいんだ。おじさん、ねえ、お土産何がいい？本当に？やったん？曇ってきたな。ひまわりのみんなによろしく伝えてくれ。気をつけてな。